を選んだきっかけは、コロナ、そして戦争、地震が大変皆様苦しんだと思います。大変な思いをされた方もたくさんいると思います。でもこの桜祈りを聞いていただいて、また、皆さん幸せになっていただきたいという祈りを込めて、そして感謝を込めて演奏させていただきました。ありがとうございます。はい、皆様、こそ奏者の主演慶です。先ほど日本のこと、そして中国のこと、コラボしましたけど、音色の違い、分かった人いらっしゃいますか？結構いらっしゃいますね。素晴らしい。これは中国のおこと、古いことって書いて、こそと呼びます。中国語では、真、こっちかな、真真って聞こえると思うんですけど、それで空真って名付けられた説もあります。簡単に説明しますと、4オクターブあります。21弦、5弦から始まりました。5弦、6弦、そして、12、13、そして今は21弦、私が持っている21弦、23弦、25弦、そしてピアノと一緒のように、超弦パネルですねを使った26弦のおことまで新しく開発されたそうです。今日はこのおことで今から、ソロ演奏を1曲させてもらいたいと思います。千台風、台風と戦おうっていう曲になります。構成は4構成です。舞台は上海です。皆さん上海に行ってください。作曲者が上海なので上海の曲になります。第1構成、上海の労働者が一生懸命働いている場面からスタートしてます。そして第2、台風がやってきました。そして労働者が一生懸命戦うんですね。そして台風にやっと勝ちます。第3、空を見上げるとすっごい綺麗な青空が見えます。そしてその時に小鳥が鳴いたりいろいろします。4、最後ですね。そして労働者が日常に戻り活気よく働けるっていう4構成の曲になります。曲の時に、いろんな風の音とか竜巻の音、あとは中国ならではの古装の、技法を使ったたくさん技法を使った曲になりますのでお楽しみください。千台風。